ますわ。めっちゃ嬉しい。本当だ。待ってくれてるよ。今浜名湖に向かってるんだけど、一緒にキャンプするメンバーが今日はもう一人のノルディスクのアンバサダーの新田くんと、本国のグローバルアンバサダーのムーさん。春ぐらいからこのキャンプしようって言ってて、私は結構楽しみにしてた。いや、みんなで楽しみにしてたと思ってたけど、多分どっちも起きてない。というわけで、多分私一人だけめっちゃ早く着く。ほんで、あるタープを立てようって言ってる、そのタープを持ってるのが私以外の人で、そのタープが立たないとテントが張れん。もう最悪。もう絶対あいつらとキャンプせんって思いながら今向かってます。いや、久しぶりにテンション上がらん技師やな、ほんま。美味しそう。しかも真っ赤。いただきます。